トマカオルの市場価格は49億円まで上昇。プレミアリーグで最も所属選手の価値を高めたクラブは？リーグ12位&無冠のチェルシーは総額225億円ダウン。世界最高峰リーグと呼ばれるプレミアリーグ。他国と比べて飛び抜けて高いテレビ放映権料のほか、絶大な財力を誇るオーナーの存在もあり、潤沢な資金を得た各クラブは、大多数の他国クラブが羨むほどの戦力補強を展開している。A 国のスポーツ専門メディアギブミースポーツは、2023-24 シーズンに臨む各クラブが全選手の獲得に費やした移籍金の総額と、全選手の現在の市場価格の総額との差額を算出し、うまく運営されているクラブと、運営が不十分なクラブの違いを割り出そうとした。ランキングの上位と下位の5クラブは以下の通りである。1位アーセナル、プラス4億414万ユーロ、約622億円。2位ブライトン、プラス2億8419万ユーロ、約438億円。3位ブレントフォード、プラス2億910万ユーロ、約322億円。4位マンチェスターシティ、プラス1億9388万ユーロ、約299億円。5位リバプール、プラス1億8015万ユーロ、約277億円。16位エバートン、プラス2533万ユーロ、約39億円。17位シェフィールド、ユナイテッドマイナス94万ユーロ、約1億4000万円。18位ウォルバーハンプトン、マイナス2432万ユーロ、約37億円。19位マンチェスターユナイテッド、マイナス1億3572万ユーロ、約209億円。20位チェルシー、マイナス1億4579万ユーロ、約225億円。選手の移籍は、株式投資みたいになってるし、選手の代理人会社もその利益を取ってるしな。